始まりましたテニスビアチャンネルよ佐藤プロに教えてもらうのコーナー第4弾です。ということで今日のお題お願いします。スライスです。スライス、普段スライス全く打たないんですが、この前スライス縛りやりましたけどなかなか苦手そうですこんな状態で佐藤プロに教えていただくの大変しのぎね教えていただきたいと思います。今日もよろしくお願いします。お願いします。セットするような感じで入っておいて、はい、それから踏み込みます。へえ。先にこうやって、はい、こういう状態に入っていると、それから、はい、まあテイクバックで完了してないと、はい、ここからもう一回引いて打点の位置が変わってしまうと結構スライスで難しくなっちゃう。例えばこういうふうにもう入ってるんだとしたら、はい、もうテイクバックはできていて、はい、合わせる感じで入っていく。足で合わせていくっていう感じは、はい、最初から、はい、結構難しいです。なるほど。なぜかというと、はい、もう重心が早く前に移動しやすくなるんです。そうですね。そうするとこのポイントが結構点になってるんですよ。はい。ですけど、こう構えている状態でこう入っていく感じっていうのは、最初にそこに軸ができていて、前に行っても軸はそんなに動いてない感じでこうヒットできて、そうすると。ボールに力が伝わりやすい。なるほど。もう本当に左から入ってます。もう一つ、今度は少しスイングの幅を小さめにしてる、はい、確かに、マッシーさん、めちゃくちゃでかいです。ビューっていうスライスをしたいんであれば、ちょっとこう、止めるイメージなんですか、はい、止めるイメージで、プラス、ちょっと右の肘をこっち側に、はい、こういうふうにやっていくイメージ。肘をやっていくんですね。結構こう手首でやりがちですよね。そうですね。マッシーさん。結構ここはこのままで。はい。わかりました。ああ。高くなってしまうと、はい、アンダースピンみたいな感じで入りやすい。確かに。あ、確かに。ちょっとそのレベル、ボールのペース、レベルに合わせておいて、高さに合わせておいて、はい、こっちが効いて。確かに。確かに。確かに。なので、はい、レベルに合わせたと前に行くという動きにならない原因としたら上にあります、はい、そうですね。やっぱこの癖が抜けてないので、おお。ああ、上から下にラストにしますか。ラスト。左手を後ろに。左手を後ろに。惜しい。ありがとうございます。そうですね。ちょっと今回全球はうまくできなかったんですが、感覚として大事なポイントを作ったかなと思います。まず足の入り方っていうのが1個目、2個目がボールの高さに合わせたセット、で3個目はちょっと厚く打ちたい時は肘から肘を引くイメージで、最後は左手にしっかりっていうのをちょっとしっかり繰り返し練習したいと思います、はい、ということで今日はありがとうございました。
のイベントの告知もこの後あるのでぜひ見てください。よろしくお願いします。ということで全日本ダブルス優勝5回の佐藤プロの練習会がテニス部屋で開催されます。ありがとうございます。ありがとうございます。1回目の内容は、サーブ&ボレー練習会ですということで、やっぱりダブルスの基本となるサーブ&ボレーやってきた後に、まあ、その他さまざまなダブルスに関する練習会がこの後開催されていくので、ぜひぜひ概要欄からチェックしてみてください。お願いします。